2013年の幕開けに際し、名古屋競馬関係者を代表して若松文雄開催執務委員長より年頭のご挨拶を申し上げます。皆様、新年明けましておめでとうございます。愛知県競馬組合管理者で、開催室委員長をいたしております若松でございます。ファンの皆様には日頃からこの名古屋競馬をご愛顧いただきまして誠にありがとうございます。本日もこのようにたくさんのファンの皆様にお越しをいただき、新しい年を迎えることができますのは、ひとえに皆様のおかげと関係者一同心より感謝をいたしております。本日は元日ということで、名古屋競馬所属の調教師騎手をはじめ、関係者に参列をいたしており、参列していただいております。どうぞよろしくお願いを申し上げます。さて、昨年の名古屋競馬を振り返ってみますと、吉田稔騎手、そして、岡部誠騎手の2500勝の達成、それから藤ヶ崎和夫調教師、角田照也調教師の2000勝達成などのですね、素晴らしい記録に際しまして、ファンの皆様、そして関係の皆様に多くのご声援をいただきまして誠にありがとうございました。また名古屋競馬の顔でもありました吉田稔騎手の引退はですね、私どもも大変残念でありましたけれども、皆様の拍手を持ってですね、第二の人生に送り出していただきました。ありがとうございました。地方競馬巡る環境というのは相変わらず厳しい状況があるわけでございますけれども、当場といたしましてもですね、ワイド馬券の導入、それからユーストリームによるライブ中継、それからフェイスブックの解説など、皆様に、新たなサービスの提供というものも取り組みましてですね、皆様に競馬をより楽しんでいただけるよう精一杯頑張ってきたつもりでございます。一方で、すでにご案内かと思いますけれども、昨年4月にですね、愛知県の方で設置をされました名古屋競馬経営改革委員会というものが現在、鋭意議論が行われておりまして、大変厳しい意見も出ております。しかし、今日も参列しております騎手調教師競馬関係者はですね、この厳しい中で、必死に頑張ってくれておりますし、それから昨年11月にですね、左頬の粉砕骨折という大怪我を負いました山本明音騎手もですね、現在回復に向けて懸命の治療をいたしておるところでございます。従いまして、私ども組合といたしましてもですね、この厳しい名古屋競馬を今後も続けていくためにですね、できる限りの努力は致す覚悟でございますので、どうかファンの皆様にはこれまで以上のですね、ご支援ご協力、そしてご声援をお願い申し上げる次第でございます。やはりファンの皆様の声というものはですね、私どもの大きな力になると信じておりますので、重ねてよろしくお願いを申し上げる次第でございます。最後になりましたけれども、皆様のご健勝とご発展を心よりお祈り申し上げまして、新年の挨拶させていただきます。それではこの後もですね、名古屋競馬をどうぞごゆっくりお楽しみいただきますようお願いを申し上げます。ありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは本日2013年の幕開け初日にたくさんの皆様ご来場いただき